は。はい、行きましょう。ダメかみんな。うわー、すげえ。すげえ。すごいな。すごいよ、これ。これ、ここでもお写真を撮るか。はい。お写真。
すごかったけど、こっちの方がすごいわ。なあ。きれいな水。さっきさ、あさっき言ってたけど、これやっぱり後ろ行ってんやね、これ削られて。なんか溝みたいになってんの。あ。なあれだからもっと昔は手前だと思うよな。滝つぼ一つこれできるの1万年かかる。すごい。なあ、これ綺麗わ。すごい水しぶき。
水しぶきがすごい。マイナスイオン全開。マイナスイオン全開。